これ実はね、ソロアルバムのはずじゃなかったんですよ。実は、この知り合いのミュージシャンが、要するに、ビクターで、なんか企画もののアルバムを作るので、手伝ってほしいと。あ、いいよ。打ち合わせも一緒に来てって言われて、何回か打ち合わせしてるうちになんか話がだんだん、あれ？これって俺のアルバムを作ろうって話になってるみたいだな、みたいなことだったの。だから、実は全然そのアルバム作るっていう、用意も何にもしてなくて、話が進んじゃって、年明けすぐレコーディングが始まるということだったんですけど、曲がなくて、もう、一週間ぐらい前からもう慌てて曲を書いて、それでもうギリギリもう前の日に、やっと出来上がった曲がルームサンドって曲で。いや、本当にその時の、なんか、よく初めてのアルバムでこんな、いきなり曲できたなぁなんて思って。最初はね、コーラス入れようと思ってたんですけど、やめちゃったんですよ。そういうアルバム珍あとしい。ね、僕が歌うはずだった曲もあったんですけど、歌入れしたらすげえ下手くそだって。なので、自分でね、ダメだこれは。これは、下手な歌よりいいギターの方がいいっていうんで、ギターに変えちゃったりとかね。ね、別人みたいですね。イケメンですよね、いわゆる。イケメンではないと思うけど、別人だよね まだこれはね、このギターは実は使ってないギターだったんですけど、ちょうど僕がそのキャニオン時代、まあ、パラシュートもそうだったんですけど、キャニオンでソロアルバム出してる時は、毎回歌を入れようなんていう企画がありまして、それで、まあ、エリック・タルプとか、ジェシー、アンドパルシとか、そういう人たちに、わざわざ日本に来てもらって歌を歌ってもらったりね。僕が作った曲を彼らが選んで、で、彼らが作った曲の中から僕が選んで、それをレコーディングするみたいなやり方やってたんですごく楽しくて。こう、アメリカから日本に来たらずっともう、毎晩一緒に飲んで。ヒマリズムシリーズが始まったのは、ちょうど99年に、今井美樹ちゃんのツアーをやってまして、その時に、ベースが、ロンドンから熊さんっていうベースの人が来てまして、で、もう帰っちゃうけど、帰る前に何かやろうよって言ってくれて、で、その時のドラムの山木秀夫さんと、来てくれて、そこでいきなりやろうったって曲どうしようかなと思って、前昔撮ってたデモテープかなんかから、あ、これだったらできそうみたいなのを拾い集めて、一日やったら明日も空いてから明日もやるっていうんで、やろうかな。で、2日で4曲撮っちゃって、この4曲撮っちゃったけどどうしようかなみたいな、やっぱり CD にするしかないよねっていうんで、それ思いついて、いや、今年知り合った素晴らしいリズムセクションの人とやるアルバムっていうコンセプトでやろうってんで、他のまた違うリズムセクションの人も呼んで一枚のアルバムにして作り出して。結構そういう同じような気持ちでずっとやってたんですよ。その最初のヒューマリズムのレコーディングの時も、実はちょっと前もって、プリプロみたいなの前の日にしといてやったんですよ。で、それでみんなで合わせてもらったんだけど、なんかちょっとなんかうまくいかない、
面白くない。で、その打ち込んであったものを一個ずつ外していって。最終的に全部なくした、せーのって言うとすごいいいわけ。あ、この、なんだよ、みたいな。これがいいんじゃないっていうのが分かって。でもまあ、それがきっかけでこのヒューマリズムシリーズも絶対打ち込みやめみたいな。打ち込みなしねっていうのを、にしちゃって。だから、打ち込みってなくても全然平気なわけで、あるとまたそれ頼っちゃうとこも出てきちゃうしね。なんか、寂しくなると打ち込んでしまうみたいなのも嫌だし。どうしても、こう、逆にね、80年代とかってね、打ち込みが出てきて、90年代になるともう、もっときちっと作るようになってきて、なんか、最初からガチガチになってるとこがあって。だからそれでもと、もちろんその中でもすごいかっこいいものが生まれてきてると思うんだけど、ミュージシャンとしてはあんまり面白くなかったなっていうのがやっぱりあって。一人ずつ呼ばれるようなレコーディング、もう枠があって枠の中でこれ弾いてっていうのが多くなっちゃって。なんか、スタジオミュージシャンやってるんだけど、エンジニアとしか会ってないんですけど、みたいな。そういうことが多くなっちゃって、なんかちょっと、全く、同じアルバムにクレジットされてるんだけど、一回も会ったことないとかね、同じ曲やってるのに会ってないみたいなことがどんどん出てきてね、寂しいよね、大体それだけでもね。ギター入れるんだったら何人もせーので一緒にギター並べてやりたいなとかさ、みんなでハモろうぜ、みたいなのとかね。そういうのやりたいですね。だから、エレピと生ピアノや入れるんだったら、エレピと生ピアノ別の人がやるとかね。だからそういうのにちょっと夢が膨らんじゃうよね。実はね、もう音楽院の時に、もうちょっとの時間だったけど、習った。大阪の武田和彦先生っていうのがジャズの、その人がね、ものすごくいい人で、なんかあの人に会えてよかったなっていう。もうね、初めての授業の時に自分がね、ものすごく何日もかけてコピーしたジョージ・ベンソンのライブの譜面をみんなにプリントしてくれる。でさ、これここ見て、ここよく注目して、ここジョージ・ベンソン間違ってんだよ。ジョージ・ベンソン、でもレコード聞くと間違ってるように聞こえないでしょって、これ譜面見るとわかるでしょとかいうね、そういうことを教えてくれて、はあ、ジョージ・ベンソンでも間違えるんだな、でも俺たち聞いてても間違ったの全然わかんないんだけどみたいな、はあ、音楽って不思議だねっていうこととかね、一緒に熱くなってくれたりとかね、ある時ね、松原、俺にワウの踏み方教えてくれって言うんだよね。そんな先生なかなかいないよね。もう、だからそれでもうすごく大好きになる。だから、まあ、尊敬してます、あの人。ロベン・フォードとかと一緒にやってみたいかな。こう、ラリー・ガルトンとかのインタビュー聞くとさ、ロベン・フォードとものすごくこう影響を受けたとかっていう。で、ロベン・フォードもラリー・ガルトンにすごい影響を受けたとか書いてあるでしょ。こうやってね、二人の話が面白いんだよね。ラリー・ガルトンはロベン・フォードのこう厚く弾く感じがに影響を受けたってし、ロベン・フォードはラリー・ガルトンのそのすごいこう和音とかのスケールとかの綺麗さとか理論的にね、そういうものを教えられたみたいなことを言ってるし、そういう、ああいう感じっていいなと思うんで。例えばね、うちの奥さんに、その時怪我してね、指とかなくなったらどうすんのって言ったら、やめちゃうのって言うから、いや、俺はギター弾けなくなっても音楽はやめないな。また違うことでやればいいわけで。そう思うんですよ。だから、多分ギターは今一番自分のことを表現しやすい道具なんだと思う。
だから、その、別にギターじゃなくても俺きっと音楽やってたなと思うし、ただ今一番表現しやすいのは、自分のことで言いやすいのはギターなんだなっていう、そういう形かな。うん。